今西原の大桑をコスモス側に、曲がりました。こちら今コンピラ亭のところを過ぎました。目の前には、モンパクトールさんあります。でモンパクトールさんを過ぎまして、こちらの交差点こちらに曲がります。こんにちは。今日はフルルさんにやってきています。それでは行きます。こんにちは。こちらです、はい、ね、本日ですけれども伊勢鶏のチキンカツの鴨が泳いでいます。こちらランチは次の前半は和風、後半16日からは洋風のランチプレートになります。ロケーション最高。それではいただきます。チキンからいきます。熱々。こちらは材料にもこだわられているということです。超熱々です。おソースつけてみました。酸味最高。11月も後半なので紅葉し始めています。開放感があって最高ですね。西原や佐々木台のごく近くにこんな自然に囲まれた別世界があるなんてちょっと想像もできません。どうやったらこんな熱々になるんだろう。先ほどからいただいてますが熱々のままです。お野菜が多い感じですかね。今付き合わせ以外にちょっと和風ですよね。でこちらもついてます。2つついてますね。サラダも別についてます。こちら梅肉っぽいんですけど、こちらはいただいてみます。これ焙煎ごまですね。あ、大根かな。サラスがいいのか。玉ねぎ入ってても私食べれます。大根とかいわれ、スープいただくのはちょっとです。スープもついています。おやおや、スープは少し
冷めてきて飲みやすいです。あの鶏肉ずっと熱々でした。小鉢いきます。結構お肉いっぱい入ってます。やはり大根の甘辛煮みたい。ちょっと和風なのが嬉しいです。ピリッときます。ポテトサラダいきます。いろんなお野菜練り込んであります。さて最後グラタンとなりました。お漬物はないですけど、おかずいっぱいあるので大丈夫です。パッと見た目よりも結構お腹がいっぱいになります。グラタンまだいただいてないんですけど、結構もうお腹いっぱいになりつつあります。で今の時点でこちらがまだ丸々残っていて、結構お腹がいっぱいになってます。ではいただきます。ゴロゴロジャガイモが入ってる感じ、すごい。あ、かぼちゃです。大きな大きなかぼちゃです。大きいかぼちゃです。クリーミーな感じ。上のチーズ、クリーミーなんだけどあっさりしてる感じですね。上のチーズ部分と結構セパレーツ、案外あっさりしてるかな。かぼちゃっていうのが嬉しいかな。とにかくここはロケーションが素晴らしいです。グラタン無理かなと思ったけどペロリといけますね。どうもこちらは総ヒノキということで、建物からもロケーションからもとても癒される感じの空間になっています。ロケーションが最高の宝物。つるバラが伸びてきてるんですけど、もう少し暖かかったらまだ少しバラも残ってます。それではごちそうさまでした。バラがたくさん植わっています。アーチになってます。帰りは桔梗川から帰ってみます。グッド評価、コメントよろしくお願いいたします。では、またねー。